朝鮮前期にユン・ギギョンという人がいました。この人は政治を手伝ってクーデターに協力して、そのおかげで高位官僚までなった人なんですね。で、このユン・ギギョンの長女がいて、この長女がペビ・ユン氏なんですが、ユン・ギギョンは高位官僚だったので、最初は裕福な家庭だったんですが、このユン・ギギョンが、このユン氏がまだ若い時に亡くなってしまって、貧困家庭になってしまうんですよ。なので、ユン氏は貧困家庭育ちになり、自分自身が貴族の身でありながら、労働にも参加しないといけないぐらいとっても貧しい生活をしてたようですね。で、こういったユン氏にある日チャンスが訪れます。18歳の時なんですが、実際このユン氏の家紋は정의왕후の遠い親戚になりますね。で、そのおかげで성종の側室に入ることになりますね。当時성종16歳、そしてユン氏18歳でしたが、やっぱり貧困ではありましたけれども貴族だったので最初から종삼품 수기という身分の高い側室として宮にデビューしますよね。当時は재현왕후と呼ばれ、現在はペビユン氏で有名な연산군の母、そして朝鮮三大悪女と呼ばれているペビユン氏。今日はこの方の話をしてみたいと思います。9代王の성종にはもともと正室の공해왕후という人がいました。で、공해왕후と성종の間では残念ながら子供がなかったんですよね。で、この공해왕후が19歳の時に亡くなります。その時に当時の성종の側室たちは自分が正室になるんじゃないかなと思って競争を始めるんですよね。その中でペビユン氏が選ばれますね。当時성종の子供を妊娠していたということもとても大きい理由だったし、정의왕후、つまり茶성대비がこのペビユン氏のことを贅沢もしないで礼儀も正しいと言ってとってもおすすめしたんですよ。なのでペビユン氏が次の正室になりますね。ただし、인수デビはペビユン氏がとても気に入らなかったようですね。家紋も学識も物足りないという理由でした。とにかく성종はペビユン氏が気に入ったので、ペビユン氏はそのまま正室になり、貧困貴族から側室、そして正室というシンデレラストーリーを作った主人公になりましたね。そして予定通り出産をしてなんと息子を産んだペビユン氏。この息子が後に10代王の연산군になりますね。で、当時성종は正当性にコンプレックスもあり、子供が欲しかった気持ちもあったのでとっても喜んでて、ペビユン氏との愛は深まっていたようですね。つまりペビユン氏は人生が逆転したように見えます。ただし、人生はそんなに思うようにはいかないようですね。인수デビはペビユン氏が気に入らなかったので、ずっと私は認めないと言い続けるんですね。それで、성종と家臣たちも인수デビを説得しますが、인수デビは結局最後までペビユン氏を認めなかったらしいですね。ある意味ではここから인수デビとペビユン氏の葛藤は強くなってたんじゃないかなと思いますよね。で、ペビユン氏の悲劇はここで終わらないんですよ。ペビユン氏は家紋の力が弱かったせいか、側室たちがペビユン氏のことをバカにしてたんですよね。ペビユン氏が妊娠中の時からずっと呪いをかけていじめ続けるんですよ。つまり、流産して欲しかったんですよね。ペビユン氏としてはかなりストレスだったと思います。で、ペビユン氏にはもう一つストレスがありまして、성종ですね。성종は、実際側室が9人もいる朝鮮王の中で一番側室が多い王でしたが、それだけにとどまらず、実際夜は変装までして民間の貴船たちと夜遊びもしてたと言われているぐらい、とっても女性が好きな王でした。で、ペビユン氏としてはこれもとっても気に入らなかったようですが、
ただし、当時の朝鮮のルールでは、王族の女性が王様に嫉妬するのは重罪に当たりますので、当時の目線では、ペビユン氏は、あまりいいイメージではなかったと思いますね。ただし、ペビユン氏の立場もちょっと考えてみましょう。ペビユン氏は先ほど言ったように、家紋の力はないと同じですよ。そして財産もないんです。で、権力も実際ないんですね。つまり今のペビユン氏の立場は、尊重の愛があるからこそ、成り立つ立場だったんですよね。そういった不安感の中で、もしかしてソンジョンが他の女性に惚れてしまったら自分の全てが失われるという、そういった恐怖感があったんじゃないんでしょうか。で、さらに、唯一のペビユン氏の味方とも言えるチャソンデビが、実際チャソンデビの場合は息子2人が20歳で亡くなったんですよね。そして王権強化が目的な方なんですよね。なので、イ・ソンジョンがいっぱい子孫を残すということは、チャソンデビにとってはとてもいいことだし、ペビユン氏がこれに関してソンジョンにいろいろ口を出すのはチャソンデビとしてはとっても面白くないことですよね。なのでチャソンデビも結局ペビユン氏の味方ではなくなりますよ。こういった状況の中でペビユン氏はさらに怖さを感じたんではないでしょうか。そしてこういった状況の中、ペビユン氏のストレスがさらに増えますよね。つまり側室たちの反乱が終わらないんですよ。正室として行っている行事なんかに、側室たちの出席率がとても低かったようですよね。それに対してペビユン氏がみんなを集めてなんで来なかったとか仕方りすると反省するわけではなく、むしろチョン氏の場合は私が息子を産んでからですかという皮肉なような発言でみんなの前でペビユン氏をバカにしてたんですよね。つまり王妃としての権威はもう地に落ちている状況だと思いますね。結局自分の権威も何も味方もない状況のペビユン氏。これで少しずつ病んでいたと思います。で、これでペビユン氏は復讐をし始めますよね。今まで側室たちが自分のことを呪ったりしてたんだけれども、その仕返しとして、ペビユン氏も側室たちに呪いをかけるんですよ。側室の部屋に繋がっている道に、いろいろ、ちょっと不吉なものなどを埋めておいて、この上を歩いたら死ぬという呪いをかけたりしてたんですよね。もちろんこういった話はチャソンデビとインスデビ耳にも入るんですよね。宮内の品格を大事にしたこの二人にはとっても面白くないことで、ペビユン氏を呼んでいろいろ仕掛てたらしいですよ。王族の女性として品格を覚えなさい。こういった話をしたと思いますが、ここでペビユン氏はなんと、偉そうにという、つまり相手を挑発するような発言をしていたようですよね。結局、ペビユン氏は自分の行動によってさらに孤立し続けていきます。で、その中でやっぱりペビユン氏はソンジョンを愛しているんですよね。なので、ある日なんですが、ソンジョンの前に聖者を連れていてこう言います。전하、私と聖者に殺害予告が来ました。犯人はチョン氏とオン氏です。とか言いますが、ソンジョンはこれに対してこうやって答えます。すべて中전の作り話だ。理由は実際、中전の部屋から毒物のようなものと呪いの書みたいなものが発見されましたと報告がもうすでに入ってたんですよね。これによって全部作り話ということでバレてしまって、ソンジョンから失望されたペビユン氏。当時、正室の7ヶ月目と聖者を産んでから4ヶ月目で、とても短い間にこういったことが全部起きてしまったんですよね。これを聞いたチャソンデビとインスデビ、絶対許せないことが起きてしまいましたね。宮内に毒を持ち込むだけではなく、インスデビとしては自分の息子を殺そうとしていたのかと言って、この二人はこれによってペビユン氏を絶対許せなくなります。もちろんソンジョンもペビユン氏が許せないでしょう。たとえ世の特撮の目的ではなかったとしても、これは許せないことだと言って追放しようとしますが、家臣たちが反対しますよね。聖者の実母を追放したらいけないという理由でした。
ソンジョンは家臣とか人の話をよく聞く王としても有名なんですよ。なので家臣たちの話もあったし、実際ペビユン氏とお話をしてみたらしいですね。その中の話はおそらくペビユン氏は自分が寂しかったとソンジョンに言ってたと思いますね。これによって関係回復したんでしょうか。二人は2番目の王子を妊娠することになります。ただし、ペビユン氏のことによって宮内は大騒ぎになってたので、誰か責任を取らないといけない状況になりましたね。なので、ペビユン氏の話し相手、ある意味では友達ですよね。궁녀サモルという人が責任として死刑されますね。これもある意味ではペビユン氏にとっては悲劇なんですけれども、自分の友達が自分の代わりに死んだということになって、さらに味方がいなくなった状況になりましたね。ソンジョンとはなんとか関係回復の様子が見えましたが、もうチャソンデビとインスデビをどうしてもペビユン氏を許せないんですよね。なので、ペビユン氏との葛藤は増しているこの状況で、なんと、ペビユン氏は許してください、ごめんなさいと言っても足りないところなのに、むしろ無言で睨むなど、この二人に明らかに敵意を見せるんですよね。で、それでインスデビは本当に怒ったんでしょうか。お前に聖者を育てる資格はないと言って、ペビユン氏から聖者を奪いますよね。で、これによってペビユン氏はさらに病んでいたんでしょうか。やっと回復の余地が見えたソンジョンとの関係に、ペビユン氏はヒステリックな発言をずっとやります。公式の記録にありますが、あなたの目を取り出したい。つまり、王様の目を取り出したいと言ったんですよ。で、あなたの痕跡を消してやる。もうこの発言だけでペビユン氏どころか家族みんなが3代が殺されても仕方ないような発言をバンバン言ってますよね。そしてあのお墓をあなたのお家にするなど、もう本当に死にたいのかと思うぐらいの発言をバンバン投げますよね。ただ、ソンジョンが嫌いになったんじゃなくて、実際ソンジョンに対する愛情表現の間違った仕方だったんでしょうか。実際、ペビユン氏はソンジョンが大好きだったようです。その年のペビユン氏の誕生日なんですけれども、体調が悪いから誕生日パーティーをしないとみんなの前に言いました。実際体調は悪くなかったようで、その魂胆は전화来てほしいという意味でしたね。ただ、ソンジョンもペビユン氏に極端に呆れたのか、なんと、全くペビユン氏のところを振り向かず、他の側室の部屋に行きますよね。これを聞いたペビユン氏、じゃあ皆さんドラマでも見たことありますよね。あの有名な場面ですが、側室と一緒にいるソンジョンの部屋に入り込んで、そこでソンジョンの顔になんと傷をつけた。これは明らかに死刑にあたる重罪なんですけれども、一応皆さんここで覚えてほしいのは、一旦あくまでこれは非公式記録なんですよ。ペビユン氏が王様の顔に傷をつけたという公式の記録はありませんが、非公式の記録にはあったので、ドラマではそれを使っていたと思います。で、結局事態がここまで来たら、チャソンデビもインスデビもソンジョンももう絶対許せないことになりますよね。なので、ペビユン氏を追い出すことになります。で、追い出された後、ソンジョンは本当にペビユン氏に呆れたのか、物資の支援を禁止しますよね。つまり、ペビユン氏に食料などが入らなくなります。で、それだけではなく、自分が大好きな長男とも会えないし、なんと生まれた次男も生後3ヶ月後に死亡するなど悲劇が続きますよね。で、家族を含め誰とも会えない3年を過ごすことになります。で、その時にインスデビはペビユン氏が本当に嫌いだったので、新しい性質を入れるんですよね。先ほど言った側室の中でまたユン氏がいましたが、この人とソンジョンが新しく結婚することになり、このユン氏が皆さんが大好きなドラマ、チャングムの誓いのチョンヨン왕후ですよね。で、ソンジョンの前にある日家臣たちが集まります。
聖者の実母です。もうお許しをと言いますよね。で、実際その魂胆は、성종が亡くなった後、その聖者が王になると、自分たちが殺されるかもしれないので、ペビユン氏を味方している魂胆でしたね。성종もそれがわからないわけでもないし、こういった態度がとても気に入らなかったようですよ。なので、ユン氏を死刑しろという命令を下しますよね。で、これによって27歳の時にペビユン氏は死刑されて、追放されて3年後の話でしたね。で、성종はこれに関して、今後100年間このことは口に出すなという汚名を下します。でも、これでも不安に震えている家臣たちにこういったお話をします。聖者も真実がわかれば必ず理解してくれるはずと言いますよね。じゃあ、연산군はこれを本当に理解してくれたんでしょうか。まとめてみると、貧困家庭から王后までなったシンデレラ、ペビユン氏、息子の연산군が王になってその10年後、王后として名誉を回復しますが、残念ながらその연산군も敗因になり、またペビユン氏に戻ることになって、死後もとっても悲しい人生を送ることになる人物なんですよね。で、このペビユン氏なんですけれども、最近の分析によると、産後うつ病ではないかという説が強いんですよね。当時は産後うつ病とかわからなかったので、ただ精神病には見えたかもしれませんけれども、おそらく産後うつ病に近い症状だということですよね。で、私から見てみると、貧困を経験した不安によるストレス性の性格障害だと思いますよね。皆さんもわかると思いますけれども、貧困だった人たちが裕福な生活を経験してしまうと、また貧困に戻ろうとは絶対しないんですよね。それがとてもストレスでこういった異常症状が出たんじゃないかなと思いますよね。で、なのでこうやって考えてみると、ペビユン氏は朝鮮三大悪女なのか、悪女というのが自分の個人的な抑止のために国が滅ぶような悪行をした人に限って言えるのであれば、ペビユン氏は決して悪女ではないと思います。ただ、愛が欲しかった寂しい人だったんですよね。じゃあ今日はここまでです。最近ずっと情勢の話ばっかりやってたので、来週は朝鮮前期後半の最古の王と呼ばれた성종の話を皆さんとしてみたいと思います。今日も聞いてくれて진짜 고마워요。여러분、안녕。